シャー即立前令和版弓道とアーチェリーの違いについてお話をしたいと思います。はい、弓道とアーチェリーの違いって何が違うんですかって、まあ聞かれることがあると思うんですけども、ぜひ弓道の関係者はですね、この違いが、ただなんとなくではなくて文献を使ってしっかり説明できるようになりましょう。はい、というコーナーです。でこの内容はですね、今現職で弓道をやられている人はもう絶対に全員見てほしいです。これから始める、まあ、旧高校生とか大学生もこの弓道とアーチェリーの違いが分かれば、どういうふうに弓道を取り組んでいくと、その弓道というモチベーションが上がっていくのかっていうこともよく分かるので、ぜひね、これ見ていただければと思うんですけども、はい、じゃあまず早速いきましょう。まず、よく言われるアーチェリーと弓道の違いってどうやって説明されるかっていうと、アーチェリーは当てるだけ、要は的に当てるだけね。で的に当てたいだけだったらアーチェリーをやればいいんだと。弓道は違うと。弓道はただ当たるだけではなくて、その姿勢とか、要はその引いている時の姿形も考慮してその弓道をやるんだ。これが弓道とアーチェリーの違いだっていうふうに、まあ、平成と昭和の、まあ、弓道の指導者関係者はそういうふうに教えてきたと思うんですけど、それはもう全く全然根拠のない内容なので、それは訂正していただきたいと思います。それはもう完全に違うので、この令和に入って、これから高校生や中学生に弓道とアーチェリーの違いを教えるときに、弓道は形も見て当たりだけじゃないと。当たりだけを目指すんだったらアーチェリーやりゃいいんだっていうね、そういうことをね、言うのはやめていただきたいです。なんでかっていうと、ちょっと簡単に反論するとですね、まずアーチェリーも形見ます。はい。アーチェリーってなんかね、いろんな形があるように思いますが、アーチェリーも同じ形で、的中を出し続けなきゃいけないんですよ。正確に。だから、この同じ形、どういう風にすると、綺麗にリリースできるのかとか、綺麗に形できるのかっていうのは、めっちゃアーチェリーも研究されてます。これ有名なの大阪にそういうアーチェリーの研究所があるんです。で、弓道は肩の線が揃ってるとか、なんかこの手の位置が揃ってるとか、これが揃わないと、そのなんか姿勢とか射形に関する評価点にならないというふうに言われてますが、アーチェリーはその評価点がないと。ただ、はっきり言いますけども、これはまあテレビも見ればわかりますが、アーチェリーよく当たってる人って、ほとんどの人もほぼ姿勢と同じですよね。はい。よく当たる、同じ形で当たり続ける人、しかも正確にずっと引き続けて当たり続ける人は、その同じフォームをきちっと綺麗に射抜き続ける、正確にやり続ける弾力がないとアーチェリーって勝てないんですよ。だからそういう意味では、その考え方で言ったらアーチェリーと弓道って同じです。それ違いになってないです。はい。で、なんで弓道って当たりだけじゃなくて形も見られるんだと。ただの当たりだけではないんだっていう風潮というか、なんかその言い方が平成多かったかっていうと、これは昔の弓道の文献にもそれ同じように書かれてある部分があって、それが尾州式年90章の品賀周波っていう文献があるんですね。で、この文献の中には、当たりと射形が相応して整うっていう文章が残ってるんです。そこの部分を切り取って弓道では当たりと形が両方整わないとダメだ、みたいな、言い方になってるんですけど、その品賀周波の言いたかった内容というのは、矢場屋を実現できれば、当たりと射形が相応して整うという意味なんですよ。この矢場屋っていうのは何かっていうと、鋭い離れで強く引き切って、絶対にブレない胴作りを作って、離し切った時に、すごい矢勢が出て、この素早い矢勢を出す稽古をし続けたら、自然と当たりと形が両方整うという意味なんです。で、そこの部分を切り取って、射形と当たりを整うのが弓道だって、もう本当に表面だけで、そこの部分だけ切り取って解説してるのが、今の弓道の世界です。だからやめていただきたいです。本当の弓道とアーチェリーの違いを今から教えます。はい。本当の弓道とアーチェリーの違いっていうのは、この2語で表す。ここに入るのが何かって分かったら、アーチェリーと弓道の本当の違いをテレビでも説明できるし、それ射形とかじゃないです。本質的に何が違うのかっていうのを説明します。まず、アーチェリーっていうのは、量のことです。量を追求するのがアーチェリーです。で、弓道というのは、質を追求するのが弓道。これでもう、はっきり説明できます。どういうことかっていうと、アーチェリーというのは、同者同中なんですよ。
はい。これは私の造語ではなくて、私の一緒にお知り合いだった、教師七段の先生ですね。とある、弓道の、まあ、あの、会にいらっしゃって、教師七段の段を取っていた先生が言っていた、今の現代の弓道を求めるものは、同者同中だっていうふうに言ってたんですよ。そうですよね。正者必中とかって言っておきながら、同者同中なんですよ、求めてるのは。これは何かっていうと、同じ形で、同じ状態で、同じように当て続けるっていうことをやるのがアーチェリーなんですよ。で、弓道の大会、的中競いますよね。的中を上げるためには何が必要ですか？同じ形で当て続けることですよね。で、さらに言いますと、さらに言いますと、さらに、維持して当て続ける。それ大会もそうですし、審査もそうじゃないですか。同じ形で、同じように引き続けないと、1本目の引き方、2本目の引き方ずれてたら、審査って落ちますよね。だから、現代のアーチェリーで求められていることが、今の弓道の、表面的な弓道をやられている弓道と同じなんです。だから同じなんですよ。言葉では、当てるだけだ、アーチェリーを。弓道は姿勢も見るんだって、口では言いますが、中身見てみたら、やってることはアーチェリーと同じです。はい。で、ていうか、むしろアーチェリーの方が難しいですよ。アーチェリー、だって、アウトフィールドアーチェリーって40メーター、60メーターもありますからね。オリンピック出てる人とかもそのくらいの距離遠いところでやってますけど、弓道28メーターじゃないですか。しかも的、こう大きさ決まってるけど、アーチェリーもうど真ん中だとめっちゃちっちゃいですからね。だからアーチェリーの方が難しいですよ。それをなんかアーチェリーって当たるだけのことだけ追求してるって、なんか表面のところだけ見てディスってる今の弓道の教えてる人たちっていうのは、ちょっともうちょっとアーチェリーを勉強された方がいいと思います。それはアーチェリーに失礼だと思います。それは本来の弓道を理解されてないから、アーチェリーをそのようにしか見ることができなくて、そして弓道をそういうふうに言ってるんだと思います。で、じゃあ、本来の弓道って何かっていうのは質を追求するんです。アーチェリーは、100本引いて、100本当たったら、OK です。弓道は、100本引いて、99本外れても、1本のいいやつを、生み出し、当てるんじゃなくて、当たることで、そのプロセスで心と体を鍛えるのが弓道です。これが本来の弓道です。じゃあ、その質の高い一本、質、この99本はダメだったけど、この一本もとんでもなくすごいいい当たりが出ることで、心と体がバッて変わる、その一本の質のいい当たりってどう定義されるかっていうと、まあ、まず、的に当たることですね。で、二つ目は、矢のスピードが速いことです。で、勢いが強いです。威力が強い。だから、まあ、例えば私は 56g の矢使ってますが、56g の矢も落ちることなく、ズドンって出るような矢です。まあ、このことを、はい、専門用語では通信って言うんですけども、で、4番目はですね、遠矢。要するに距離が遠いかどうか。そんななんか28メートルのところだけでさ、当たったってさ、いつまでも質って上がんないよね。的中の質って上がんないよね。60メーター先でもずっと直線のままでスピード速いままで当てることできますか？私は 50g の矢で 35kg に見つかってるんで、ほとんど同じ軌道で遠的の矢も飛びますけども、そういう矢勢って出せますか？まあ、これを、遠矢って言うんですけどね。はい。そしてその上で形ですよ。これは花形って言います。はい。で、この、当たってスピードも速くて、威力も強くて、遠くにも飛んで形も整っている矢を100本中1本出すことで、このプロセスできっと心と体を鍛えるのは弓道です。だから弓道はクオリティが大事です。当たりのクオリティが大事。で、一方アーチェリーは当たりのクオンティティが大事なんです。量が大事なんです。要はどれだけたくさん同じ形で同じようにいいものを、まあ、アーチェリーの場合はど真ん中なんですけど、ど真ん中に、このあの枠ありますよね。一番、このちっちゃい枠に当たる形をずーっとやり続けられるかどうかっていうのがアーチェリーで求められます。で、弓道の場合は、まあ、的があって、まあ、こう、当たるやつもあれば、外れるやつもある、外れるやつもある、外れるやつもある。すげえ、矢のスピードも速くて、威力もあって、遠くに飛ぶ威力なんだが上に飛んじゃった。あーと。でも、やり続けて、
早くもあって、威力もあって、遠くも行って、そして的にも当たるやつが、まあなんか、100本引いて、ようやく1本目出たって、その時に筋肉と体が、体と心が鍛えられていることが目的になってるんですよ。こっちを追求するのが弓道です。これたくさん当たる必要なんかないです。だから、たくさん当たる必要のあるような大会であったり、そういう価値観でやってる弓道でやると、弓道とアーチェリーを表面でしか語れない。これは文献に書いてありますから。ちなみに、射学召集って、昨日の動画でも私言いますけど、射学召集でも同じこと書いてあります。阿波健三の文章にも書いてあります。梅地健乱の文章にも書いてあります。はい。ただ当たるだけじゃない。これ石岡先生っていうね、本田流っていう流派があるんですけど、その中の先生でもある石岡先生。はい。本田流の写法を説明している、石岡先生っていう方も同じこと言っています。ただ当たるだけじゃなくて、回を十分に保って、矢の長さいっぱい引き切って当たる当たりを追求しなきゃいけないっていうふうに言ってます。はい。で、あと、これ、今の弓道教本作った、写法八節の図の中野啓吉先生っていますよね。はい。中野啓吉、写法の八節の図ありますか。あれのモデルって中野啓吉先生っていう人なんですけど、中野啓吉先生と一緒に弓道され、稽古されていた、関係者いるんですけど、私の知り合いに。今の弓道というのは本当に形だけでダメになったと。昔、中野啓吉さんの指導の仕方は、とにかく矢の長さいっぱい引いて、バーンって出せばいいんだっていうふうに言ってます。で、これ、話が変わるようで、まあ、話は関連しないので関連するようになりますが、なんと、とある弓師はですね、こういう大きな離れを否定的に言っている弓師もいます。はい。まあ、そのぐらいですね、弓道の中身っていうのが、まあ、なんだかな、今は本当に表面しか語れなくなって、弓道やっても全然知識もありません。なんか当たるか当たんないかぐらいしかわかりません。という弓道をやってる人がすごい増えてると思いますが、そうではなくて、これから令和の1は、ちゃんと文献に基づいて、阿波健三や、梅地健乱や、本田利真先生や、射学召集とか、美術竹林90章であったりとか、そういう文献に基づいて、アーチェリーと弓道って本当に何が特徴か、どこの部分が特徴的で、どこの部分が特徴的じゃないかっていうのをしっかりね、見極めた方がいいですね。はい。弓道の価値観を変える。チャンスはあなたにあります。次はあなたの番です。人は何歳でも強い夢を開くことができます。